はい、どうも、モン吉です。今日はですね、平日なんですけども、仕事をお休みしてちょっとある場所に向かおうとしてます。名古屋市総合リハビリテーションセンター、まあ行く目的っていうのがですね、今使っている義足、これがいろいろガタが来ておりまして、作り替えを行うために、医師のしっかりとした医学的な判定を受けるために、これから向かっております。ですね、1回目の、まあ、判定といいますか、医師の、まあ、打ち合わせをしてきまして、あと技師屋さんですね、技師屋さんとの打ち合わせもしてきまして、今後ですね、ほぼそっくり入れ替わるような、買い替えるような形になりそうです。ちょっと私、勘違いしていることもありまして、新規で作って今もう5年以上経過しているということなので、まあ全然、耐用年数から考えて、全部作り替えるってことは可能という話じゃん。結構もういろいろガタが来てるものがありますからね。で、今回作り替える中で一番ちょっと変わるのが側部ですね。今ですね、側部にイレーションっていうものを使っているんですけども、まあこれは足首の角度を調整して使えるという代物なんですけども、これをバリフレックスって呼ばれるですね、まあそれにすることによって軽くなって、であとカーボンの板のバネが使ってるものなので、運動性が上がるっていう部分で非常に大きいですよね。まあそれを使っていこうかと今考えております。あと細かいところもいろいろあるんですけどもね、変えようかと思っていることが、まあ大きく変わるところはそこぐらいですかね。そんなわけで引き続き、まあ、義足の買い替えっていうのはどういう風に進めていくのかっていうところを、記録を取るためにちょっと撮影を続けていきたいと思います。では今日のところはこの辺で、では。はい、今ですね、自宅に戻ってまいりまして、落ち着いた状態で話をしているんですけども、今ですね、補装具制度の資料手元にあるんですけども、これを見ると補装具支給制度の利用者負担というのはですね、負担能力に応じたものを、原則とするというふうになっております。なので、例えば分かりやすく言うと、生活保護を受けていらっしゃる方は、負担はゼロという形です。なので通常市民税課税世帯ということですね、3万7200円というのが上限額で決まっています。なので、例えば1割負担ということなので、単純に20万円かかったというのになれば、2万円の負担額になるよということですね。ただし、この上限額って3万7200円ということなので、50万円かかったよということになれば、1割負担は5万円という話ですけども、そうじゃなくて、上限額が決まってて、この3万7200円で、お支払いは大丈夫ですという、そういう話、そういう、
制度になってますね、これは。はい、今後の流れなんですけども、今回は補装具費用の支給申請と、支給判定、処方というところで、ここまでが今日の流れだったんですけども、今度ですね、適合判定仮合わせということで、ある程度形にして適合判定を受けるということになりますので、これから形にするために技師屋さんと打ち合わせをしたりしてですね、義足を新たに作っていくという流れになりそうです。で、また7月の初めに技師屋さんのところに行って、いろいろと打ち合わせだったりとか作業をちょっとお願いをしてくるという話に今なってます。以上です。では。